ころどころ綺麗なこれちょっと気持ちいいね。すごい。塩コショウは？あ、ごめん入れてない。あ、いいね。いいよ、溶けたね。それいけてそうや。出てそう。
本が結構飛んじゃってるの。もうそれやったらあげてもいいかも。わあ。